アパマンショーオープン。近鉄八尾駅徒歩6分、家賃4万円台。初めての一人暮らしにおすすめな 1K です。このお部屋は近鉄八尾駅まで徒歩圏内で、生活環境が良好なマンションです。初めての一人暮らしで駅から離れるのが不安な方におすすめです。キッチンは単身様用になっており、一口の IH コンロとミニ冷蔵庫がついております。テレビモニター付きインターホンとエアコンも設置されております。ベランダは西向きで住宅街の方を向いております。八尾市のお部屋探しはプロフィール欄をタップ。